勘違いってどういうことですか？俺たちは今までこの赤ん坊が貞子自身だとばかり思ってきた。だが違うんだ、いいか。この映像に映ってるものは全部貞子の目から見たものなんだ。とするとこの赤ん坊は貞子自身のはずがない。それとこの声だ。お前は来年子供を産む。これも貞子が聞いた言葉だ。つまり貞子はどこかで自分の子供を産んだってことですか？そう考えれば貞子が最後に長尾に言った言葉も納得がいくだろう。大切なものは残したくない。大切なもの、自分の子供。おそらく恋人の森山との間にできた子供だ。まだ生きてるんでしょうか、その人。貞子が死んだのは昭和52年。もし生きてるとすれば。切り取られています。なんでこんなこと。もしかしてデングウイルスが外に漏れたんじゃ。いやでも細胞はすでに死んでいるんですよ。でも腫瘍の細胞内に潜んでいるウイルスの DNA を分離し培養すればウイルスは取り出せるわ。そうなれば人に感染させることもできる。誰かが故意にそれをやろうとしてるって言うんですか？誰がわざわざそんなことを。それに理論的には可能でもちょっとやそっとの技術でできることじゃありませんよ。舞さんは貞子と関係があるはずです。きっと何か知ってるに違いありません。なあ吉野。はい。もし俺が死んだらな、俺に残された時間はあと1日とちょっとだ。期限は明日の11時53分。もし俺が死んだらな、テープダビングして誰かに見せろ。お前と陽一の分。責めることのできる人間なんてどこにもいない。何言ってるんです先輩。今から弱気になってどうするんですか。先輩は死にません。怒りますよ本気で。子供？ええ、貞子が子供を残してる可能性があるんです。高山です。一体何が起きたんだ？助けてください。何？私を止めてください。お前今どこだ？おい高山、高山！どこ行くの？高山探しに。あいつに何か起こった。ここにいて。お願い、明日の夜までここにいてほしいの。私たちの力で必ずあなたを助けるから。今ね、リング状ウイルスを分離して培養しているの。
正常な細胞と反応させればそれが一連の心臓麻痺を引き起こしたのかどうか分かるわ。でもビデオを見て感染するウイルスなんて。ヘルペスねえ、ヘルペス知ってる？ほら、よく唇にブツブツの水疱ができる病気よ。ヘルペスウイルスは普段は細胞の中に隠れて全く活動を停止しているの。でもね、紫外線の刺激を受けると突然活動を始め発病するとも言われているの。いい？視覚的な刺激でもウイルスの活動を促す場合もあるかもしれないの。つまり目から入ったビデオの映像が引き金となってリング上のウイルスの活動を引き起こした。例えばね。だから原因となるウイルスが特定されれば必ず助かる方法は見つかるわ。だからお願い、ここにいて。俺やっぱり行く。今のあいつ何しでかすか分からない。楽にして。あなたは少しずつ幼い頃に帰っていく。あなたは5歳。お兄ちゃん。お兄ちゃんがいるの？あなたそこで何をしているの？他に誰かいる？見えるものを教えて。お父さんとお母さんが。お父さんとお母さんが。死体のそばに男の人がいるわ。よく見て。それは誰？あなたは知っているはずよ。顔を見て。勇気を出して。それは誰？先生。先生？先生って？父親です。生間先生があなたの前にいるのね。生間先生はそこで何をしているの？舞さんの両親が殺された時、生間教授はそこにいた。どういうことでしょうか？まさか生間教授が二人を。Thank you.
島教授は麻衣さんの両親たちに何か関わってる。日記か何か残ってればいいんだけど。そんな目立つところに書き残しておくと思えないわ。それはそうですけど、宮下先生、これ。高山も同じテーマで論文を書いたのを見たことがあります。親の記憶が子供に遺伝するってことですよね。うん、まあ簡単に言えばね。つまり親が一生懸命勉強して頭の中に知恵を蓄えれば、生まれてくる子供はそれを勉強しなくても覚えてるってことですか。うん、まあそうね。そんな便利な話あるわけないですよね。素人でも嘘だって分かります。だからね、当時は誰もその論文相手にしなかったのよ。でも何度も積み重なった強い記憶は遺伝子自体を書き換えるって説もあるの。遺伝子を書き換える？事実、動物の本能的行動や敵を見分ける能力なんていうのは親からこうやって伝わるものでしょ。脳の深いレベルでは記憶は遺伝するのかもしれない。これ何でしょうか。8ミリフィルム。Gedächtnis und Vererbung。 記憶と遺伝。あの両親が亡くなった時の。これは高山でしょうか。お兄ちゃん。恐れていたことが起こってしまった。まさかこんなに早くとは。この子は自らの中の制御できない力により、高野舞を虐待していた彼女の両親を殺害した。助けてくれってどういうことだ。長尾の死体から腫瘍の細胞が盗まれたのは知っているでしょう。盗んだのは私です。今そこからリングウイルスの DNA を分離しているところです。ビデオなんかよりずっと手っ取り早くこの世を滅ぼすことができる。お前何考えてんだ。お前、貞子の子供に会って奴はどこだ。会ってどうした。貞子の子はあなたの目の前にいる。息子リュウジ、父親は彼女の恋人森山修平。お前が貞子の子だ。恨みを晴らすんだ。恨み。そうです。母の憎しみの結末を見届けるために私はこの世に生まれた。母がどんなにひどい目にあったかあなたは知っているでしょう。長尾は十分な罰を受けたじゃないか。それで不満か。あなたは何一つ分かっていない。母が恨んでいるのは
あなた無事全部だ。見て見ぬふりをした。あなたたち全部だ。バカなこと言うな。全ての人間が悪いわけじゃない。あなたにそんなこと言う資格があるんですか。何？あなただって長尾やその周りの人間と一緒だ。息子を助けるためならテープをダビングして人に見せる。自分の身内を助けるためなら他の人間はどうなってもいい。あなたの言う愛情なんてそんなものだ。だったら目の前で愛する人間が死んでいくのを黙って見過ごせっていうのか。そういう考えは多くなるでしょう。ウィルスはどこだ。言え。憎しみに満ちた記憶が眠っている。憎しみは遺伝子レベルで DNA の中に書き込まれている。この子の中で細胞が分裂するたびにその憎しみも増殖していくのだ。やがて成長し憎しみの記憶がこの子を支配したとき、この子は恐るべき災いをこの世にもたらすであろう。私は今この瞬間にこの子を自分の手でこの世の中から葬り去るべきかもしれない。十数年後にこの世を襲うであろう悲劇から人々を守るために。だが私にはできない。この子に罪はない。私はやがて来る災いからこの世を守るためにある一つの手段を講じた。これからそれを説明しよう。十数年後にこの子とこの子の妹マイとの間に起こるであろう悲劇は全てこの私が仕組んだことだ。何が起きようと彼らに罪はない。高山隆二の中に眠る憎しみの記憶は一種のウイルスと考えることができる。普段は眠っているが何らかの刺激で活動を始める内在性のウイルス。私はこのウイルスが目覚めた時のためにその抗体となるワクチンをあらかじめ用意しておくことにした。ワクチンは常に彼のすぐそばにある必要がある。どうしたんでしょうか。ああ、ここから先映ってないわ。でもこれで一つ謎が解けましたね。貞子の子供は生きていた。それは高山隆二だった。高山に貞子の記憶が遺伝しているのね。ワクチンって一体何なんでしょうか。ワクチン。先生。はい、今手分けして探してます。そう遠くまでは行けないと思いますが。あ、宮下です。舞さんがいなくなったの。彼女は高山のところに行くはずよ。ねえ、今どこ？高山見つかった？高山？どうしたの？何かあったの？いや、とにかく戻ってきて。生間教授が残したフィルムが見つかったの。
に会う必要がある。十数年後に高山は災いをもたらす。それが今もう始まってる。長尾教授の腫瘍を切り取ってた犯人は高山だった。あいつは腫瘍から分離させたウイルスをばらまこうとしてる。え？貞子よりもっと確実な方法で世の中に復讐しようとしてる。貞子の怨念が息子に伝わったってことね。リングウイルスの培養にはどれぐらいかかるの？もしあいつがばらまくとしたらあとどれぐらい？ウイルスの培養には最低でも1週間。通常は。通常？でもあのウイルスには細胞を異常な速さで増殖させる力があるわ。だからもしかしたら時間がないってこと。浅川さん、どこ行くの？高山が行きそうな場所を当たってみる。ここにいて。もうすぐウイルスは特定できるわ。ここにいればあなたの血液を検査してウイルスの増殖をチェックできるし。それだけで本当に助かるの？みんな本当に？もう一つだけ、ビデオ私に見せて。あなたが見たビデオダビングして私に見せて。呪いには結局かなわないってこと？違う、違うの。もう少し時間が欲しいの。もう少しあれば必ずね。できない。浅川さん、これ以上誰かを巻き込むことなんて俺にはできない。もしもし、浅川です。もしもし、ゆういちか？パパ、今日も遅いの？ごめん、今夜戻れそうにないんだ。明日？ああ、明日必ず帰るよ。本当？約束だよ。本当だ、約束だ。一緒にいるよ、ずっと。ああ、俺は陽一を守る。お前を守る。Thank you.
あと頼む。先輩、行きなさい。必ずアスカさん連れてきて、必ず助けるから。マイさん、はい、しっかりして。マイさん、しっかりして、しっかりして。戻りましょう。時間がないんです。先輩。あいつを見つけなきゃ何も終わらないんだよ。だからって。待てよ。生まれたのは誰だ。それが高山のことじゃないとしたら。それが生まれたのは。井戸の中。先輩。あの学校のどっかに佐々木が20年前をした井戸があるはずだ。高山は必ず、そこに戻ってくる。とうとうたどり着きましたね。でももう遅い。11時30分。あと20分であなたは死ぬ。ウイルスはどこだ？ビデオは誰かに見せましたか？ウイルスはどこだ？なぜです？なぜテープをダビングしない？助けなければならない人間がいる。お前にもいるはずだ。大切な人が、助けたいと思う人が。いるはずがない。お前はそいつのためにどんな危険も犯してきた。どんなこともやってきた。本当に忘れられるか。私がいる限り妹は幸せにはなれない。私が生きている限り妹は私をこの世から消すためのただの道具にしか過ぎないんです。だから妹に伝えてください。今からがお前の本物の人生だ。本当に愛する誰かを見つけるんだと。
もういいんです。私は単なる母の復讐の道具だった。生きていてはいけなかった。何言ってんだよ。お前自分の妹のために自分を犠牲にしようとしたじゃないか。お前は憎しみの道具なんかじゃない。お前は勝ったんだよ、自分の中の憎しみに。聞こえてるか高山。母の憎しみをあなたの手で止めてください。早くしないと。早く。呪いの結果だ。お前の憎しみがお前の息子殺したんだ。これで満足か。これがお前が望んだ結果か。答えろ。向こうに返しに来て。待って。はい。見てほしいテープがあるんです。そこにいてください。はあ。
なぜ俺たちはそんなに憎むんですか。今でもあなたを愛してる人がいる。あんた知らないだろう。あんたの恋人だった森山さんから、もしあんたに会ったら渡してくれと言われて俺は手紙を預かった。あんた憎しみに身を任せてその人のことなんか忘れてしまったかもしれない。その手紙に何て書いてあったと思う。22年間今でもあなたを愛してます。今でもあなたは私の大切な思い出です。この世に生きてるのはあなたを傷つけようとした人間ばかりじゃない。あなたが誰かを信じさえすればそれでよかった。あなたは決して不幸じゃなかった。あなたの息子は最後にそれを知ったんだ。どうしたんですか。Ha ha ha!